この25年で S&C 指導の環境やスタイルも大きく変化しました。まずは2000年代です。ここからの10年が今日の日本の S&C の基礎を作ることになります。この時代のトレーニングはまず何といってもベーシックなウエイトトレーニングが主流でした。測定評価の方法もアナログでした。この頃は現場で使えるテクノロジーはまだほとんどありませんでした。当時の S&C コーチ像を一言で表すならザ・ストレングスコーチです。この10年間は日本の S&C の土台を確立させるものでした。2010年代に入って S&C にも変化が起こり始めていきます。様々なトレーニング効果やトレーニング方法が提唱され、今なお議論を重ね刷新され続けています。ファンクショナルトレーニングやムーブメントトレーニングなどが提唱され、バーベルの挙上速度を計測しながら行うベロシティベーストレーニング VBT が本格的に広まりだしたのも2010年あたりからでした。それまでの筋力測定は挙上重量や回数でしか評価できませんでしたが、トレーニングセッション中に筋力や挙上速度、発揮パワーを計測できるようになりました。テクノロジーの活用では VBT デバイスの登場が大きな転換点となりました。2000年代中盤に入るとクラウドでのデータ共有が始まります。S&C コーチの役割やコミットメントも変化してきています。パフォーマンスコーチという新しい概念が登場したのもこの時期です。2010年代の10年間で日本の S&C は大きく様変わりしました。現場での選択肢が増えたことはポジティブな変化のように感じますが、 S&C コーチが何の専門家であるのかが分かりにくくなってしまったことはネガティブな変化とも言えます。そして2020年代です。アイソメトリックやエキセントリックのみを強調するという収縮様式に着目したトレーニング法がトレンドとなっています。ノルディックハムストリングやフライホイールを使ったエキセントリックトレーニングも注目されています。測定評価では現場で使えるポータブルフォースプレートというゲームチェンジャーの登場によって筋力パワーの測定の幅が一気に広がりました。フォースプレートや GPS で日常的にデータを取得し、その日々の変化を追跡するモニタリングという手法が普及してきました。現場の課題に応じた測定評価を行い、その結果に基づいた改善策を提案するスポーツサイエンティストと呼ばれる新たな職業も生まれています。テクノロジーは驚くべき速さで進化しています。ですが一方でデータが多すぎてどれをどう見ればいいのかわからなくなっているという弊害も生じています。現場ではテクノロジーを使うことはもはや珍しいことではなくなり、メソッドやツールの刷新も続いていくと思われます。 S&C 領域に複数のサブカテゴリーが形成されていくかもしれません。これからのトレーニング指導者に必要な能力と資質についてこの5つを提言したいと思います。科学的トレーニングへの真の理解、エビデンスインフォームドな実践力、幅と深みのある専門知識、4つのリテラシー、人としての資質への回帰です。そもそも科学的トレーニングとは一体どんなものでしょうか。科学的トレーニングとは科学的思考にのっとって行われるトレーニングであると考えます。テクノロジーやツールはトレーニングを処方し、その効果を確認するための手段や道具に過ぎず、ただそれを使っているだけでは科学的とは言い切れません。知見を活用する2つの方法について議論がされています。エビデンスベースドとエビデンスインフォームドです。どんな適用を狙うのか、その適用を起こすためにはどのような刺激が必要か、何を目的としたトレーニングなのかを正しく問えているかということが重要となります。教本に書かれていたセミナーやワークショップで教わった著名な S&C コーチや選手が実践しているから、 SNS で見かけて良さそうだからという理由だけでトレーニングを設計してはいないでしょうか。これからの時代、リテラシーの向上が特に求められていると感じます。リテラシーとは信頼できる情報を正しく読み解き、適切に解釈し、正しく活用する能力のことです。コーチや選手に説明し、理解をしてもらい、合意を取り付け、実践の場で指揮を取り、選手を観察し、叱咤激励するのは誰でしょうか。